第4話暴走暴走大暴走のその続きからになります。どうもアザラシです。桜田線実況第4話でございます。やっていきます、やっていきますということでね、多分ねそんなに長くない、5分とかからんのじゃないかという気がする。しかしそれもベシッと上げていくから、前回がひどすぎた、前回も戦っただけじゃねえかっていう。どうした、気でも触れたかアイリス。さくらくんがちょっと何か感じたの、感じたとは、隊長が呼んではるで。さくらくんどうした、一体さくらくんどうした、そうだ。飛びついたときね、なんかとってもあったかかった。それとね、あの制服着てるからあんまりあったかさ感じないんじゃないか。秘密、行ってきます。殺せ。なぜさくらあおる。こちら舞台の袖ではすみれさんとしんなさんが舞台稽古しています。あらあらあら、孫悟空、陽気富士、桜大戦、花と咲かせよ乙女の意地で大将桜に、まあ、まとめて面倒を見るぜ。ちゃんちゃらおかしいですわ、ちゃんちゃらおかしいですわってな具合で終わっちゃった。5分とかからんどころではない、1分2分、これなら前回にくっつけときゃよかったな。これなら中具合で、はいはいはい、次回花と咲かせよう乙女の意地ということで、次回の桜大戦お楽しみに。ほなまた。2分だぞ2分。